今日は春キャベツのコールスローを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日は春キャベツのコールスローを作りたいと思います。はい、ということで今回は柔らかくてシャキシャキ食感の春キャベツをたっぷり使った美味しいコールスローレシピをご紹介します。味付けや作り方にところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。キャベツ、玉ねぎ、人参、コーンの缶詰、マヨネーズ、練乳、顆粒コンソメ、塩、お砂糖、お酢、塩コショウ。今回はこちらの材料で作っていきます。まずキャベツなんですが、今回は今が旬のお野菜、春キャベツを使っていきます。春キャベツがない場合は普通のキャベツを使っていただいても OK です。今の状態で約 400g になります。こちらは目安にしてみてください。そして玉ねぎですね。こちらもですね、今が旬のお野菜、新玉ねぎを使っていきます。こちらもない場合は普通の玉ねぎでも大丈夫なんですが、新玉ねぎを使っていただいた方が辛みもなく美味しく召し上がっていただけると思います。そして味付けのポイントです。味付けのポイントは練乳です。練乳を加えていただくことで甘みにコクがあって美味しい仕上がりになります。ぜひね、練乳を入れて作ってみてください。そしてお酢に関しましては米酢を使っていきます。ない場合は穀物酢でも大丈夫です。米酢を使っていただくと味わいがまろやかに仕上がります。穀物酢を使うとどちらかというとすっきりとした味わいに仕上がります。こちらはお好みで OK です。ということで早速作っていきたいと思います。それでは作っていきます。まずはじめにキャベツを千切りにします。切り方はね、切りやすい方法で OK です。ただね、繊維を断ち切るように切ってみてください。そうすると味が馴染みやすくなります。切る時なんですが、このようにね、太い芯の部分もあるので、一度ね、まず芯を切り落としてください。そしたらですね、一度こちらのキャベツを水洗いします。そして水洗いしたら、この太い芯がある葉だけ取っていただいて、まず芯を切り落としていきます。このように芯の部分は切り落としてください。そしたらあとはね、くるくるっと切りやすいように巻いていただいて、そして繊維を断ち切るように切ってください。そうすることで味の馴染みが良くなります。では切っていきます。だいたい 5mm 幅ぐらいで切っていただくといいかなと思います。はい、キャベツはこのように切ってください。そして芯の部分は薄切りにしていきます。はい、OK です。こんな感じで薄切りにします。こうしていただくことで芯の部分も美味しく召し上がっていただけます。それでは残りのキャベツも同じように切っていきます。芯がない部分に関しましてはそのままですね、繊維を断ち切るように切ってください。はい、キャベツはこのように千切りにします。そしたらこのキャベツはボウルの中に入れましょう。はい、キャベツはこれで OK です。それでは続いて新玉ねぎです。新玉ねぎは薄くスライスしていきます。こちらは繊維に沿ってスライスしていきます。芯の部分に関しましては切り落としてください。はい、玉ねぎはですね、このように薄くスライスしてください。そしたらこちらもボウルの中に入れます。はい、玉ねぎはこれで OK です。それでは続いて人参です。人参はまずね、皮を剥いてください。そして皮を剥いたら薄くスライスしていきます。手を怪我しないようにだけ注意してください。はい、でこのように薄くスライスしたら切りやすい枚数だけ重ねて、あとは細切りにしていきます。はい、人参はこのように細切りにしてください。そうしましたらこちらの人参もボウルの中に入れます。切ったお野菜をボウルに入れたらここに塩を入れます。そして全体になじませてください。はい、そしたらですね、上にピタッとラップを貼り付けます。そして手で軽く野菜を押さえつけてください。そしてこのまま一度10分置いてください。そうすることで野菜がしんなりして水分が出てきます。野菜から水分を取り除くことでコールスローのドレッシングが馴染みやすくなります。ではこのまま置いておきます。それでは
は続いてコールスローのドレッシングを作っていきます。まずボウルにマヨネーズ、続いて練乳、そしてお砂糖、そして顆粒のコンソメ、続いてねお酢を加えるんですが、こちらのお酢は一度電子レンジで軽く温めてください。そうすることでツンとしたお酢の酸味だけを取り除くことができます。それではこちらを入れる前に電子レンジ 600W で15秒加熱します。はい、15秒加熱しました。そしたらですね、こちらを入れます。入れたらですね、よく混ぜましょう。はい、OK です。少しね、まだコンソメのつぶつぶが残ってるんですが、こちらはこのまま置いておくと溶けてくるので、一度ね、このまま使うまで置いといてください。コールスローのドレッシングの準備はこれで OK です。はい、10分経ちました。10分経つとね、このように水分が出てきます。そしたらですね、しっかりとこちらを絞っていきます。ぎゅーっと絞りましょう。はい、こんな感じです。別のボウルに入れてください。残りもね、同じようにしっかりと絞っていきます。しっかり絞るとこのようにお野菜から水分が出てきます。こちらを取り除いていただくだけでドレッシングの馴染みが全然変わってくるので、必ずね塩で揉み込んでしっかりと水分を絞ってからドレッシングと和えるようにしてください。それでは最後ドレッシングと合わせていきます。その前にこちらコーンを入れてください。コーンの水気もしっかりと取ってください。そしてここに先ほど作ったドレッシングを回しかけます。加えたらこちらをよく和えましょう。よく和えたら最後はですね、塩コショウで味を整えてください。こちらはお好みで OK です。そしてよく混ぜます。はい、よく混ざれば完成です。このように全体がしっかり馴染んで美味しそうに仕上がりました。それではね、容器に移したいと思います。はい、これで春キャベツのコールスローの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにお野菜にしっかりドレッシングが馴染んで美味しそうに仕上がってます。キャベツも柔らかくてシャキシャキな仕上がりです。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。では、いただきます。練乳の甘さが程よくてキャベツがシャキシャキですごく美味しいです。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の春キャベツのコールスローのポイントです。まずキャベツなんですが、今回は1/2の1玉使ってます。グラムで言うとだいたい 400g ぐらいになります。こちらのグラム数に関しましては目安にしてください。そしてキャベツを切る時なんですが、まずはじめに芯の部分を切り落としてください。その後はですね、葉の部分に芯がついているものに関しましては芯の部分を切り落として葉の部分は繊維を断ち切るように切ってください。そうすることでドレッシングとの馴染みが良くなります。そして切り落とした芯に関しましては薄くスライスしてください。そして玉ねぎに関しましては今回は新玉ねぎを使ってます。こちらは普通の玉ねぎでも大丈夫なんですが、新玉ねぎの方が辛みもなく美味しく召し上がっていただけると思います。ぜひ新玉ねぎを使って作ってみてください。もし普通の玉ねぎを使う場合は薄くスライスしてから一度酢水に5分ほどつけていただくといいかなと思います。そうするとね、辛みが抜けて美味しい仕上がりになります。そして人参に関しましては細切りにしてください。その後ですね、お野菜が全部切り終わったら塩をまぶしてそのまま10分置いてください。そうするとね、野菜から水分が出て味が馴染みやすくなります。水分が出た後はですね、必ずしっかりめに絞ってからドレッシングと合わせるようにしてください。そしてドレッシングのポイントなんですが、今回は練乳で甘みをつけてます。そうすることで練乳のコクとまろやかさが加わってとても美味しいコールスローに仕上がります。ぜひね、練乳を使って作ってみてください。あとはですね、最後は塩コショウで味を整えて召し上がってください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は春キャベツのコールスローを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。